かな。どこに行きますか。よーし、オータって本当に賑やかだよね。僕も最初はそうだったよ。村の店に比べてとこも立派でさ、変に緊張して。二人ともずいぶんと仲。うん、小さい頃からの。それにしたってそうかな。普通だと思うよ、いつもこんな感じだし。いや、仲がいいことを否定してるわけではなくて、ただお二人はその異性のお友達とこんなに仲がいいのって結構珍しいんじゃないかと思うんです。確かにこっちではそういう人たちってあんまり異性同士で仲がいいって人は基本的に。え？じゃあ私たちも勘違いされてるかも。僕とライザが？いや、面白くはないわ。でもライザのこと、本気でやりたいことを全力でやり抜くところなんか本当にすごいと。けどライザはそれ以外の部分がちょっとね。うわ、ひどい。なるほど、確かに現状のところは本当に仲のいい。ええ、油断のできない。油断できない？都会の子が使うこと。ねえ、どこに行くのさ。よーし、タオとボースいるかな。見かけたら声かけてみようね。遺跡の話でもしてたの？そう、何度も話を聞かされてたまるか。こいつに預かった。僕に？お前また図書館に本を頼んでただろう。わあ、届いたんだ。ずっと読みたくなった。同じ島から来てるという理由だけで。最近遺跡と自分の部屋の往復ばっかりだからね。いつもありがとうボス。礼などいらんから、二度とこんなことさせるな。どうかしました？うん、二人がこっちで仲良くやれて。どういう意味です？タオさんとボースさんは。私たちとボースって島にいた頃はギスギスしてくんだから、タオがボースと二人でオートに行くって言い出した時はちょっとだけ心配してたんだよね。想像つかないです。私はそんな二人の姿は見たことない。でもそれを聞けて安心したよ。どこに行きますか。勉強しなきゃならねえかもしれないけど、遺跡調査してる後。ふぅ、そう思うならこいつをと。許してあげてよ、せっかく落ち。やっぱりちょっと頑張りすぎ。常に真剣。遺跡調査なんていう名目で冒険ごっこをするような。ごっことか暇人って何よ。
私たちだって一生懸命どうだお前たちのことだ。どうせ調査の途中で遊んだりサボったりして。ちょっとだけだし。してるのかよ。お前らみたいに無責任でいい加減の。ほんと言いたい放題なところは相変わらずよね。でもずっと聞いてなかったからなんか懐かしい気持ちになるな。ならいつでも俺のところに来い。いつ別に喜んで。ねえどこに行くのさ。よし行くぞ。クリフォードさん。ライザまた来たのか。用事も前に会った時ちょっと濁した言い方しちゃったの気になってて。そいつは奇遇だな。俺もライザ担当着任に聞くが。はい。え、どうして知ってる。知識として知っている程度だ。そん錬金術師ってのは確かどんなものでも作ってしまうんだろう。空を飛ぶ道具とか水中を自在に歩けるド。そういうのは作ったことないけど。でもこの前の話だけでよく。俺の仕事は直感が大切なんだ。そういえばクリフォードさんの仕事もまだ。トレジャーハンターさ。それじゃあ遺跡なんかに入ってそこに残された財宝を探す。言われてみれば見た目はそんな感じする。おっと。あ、ちょっとピー。そいつはなんだ。この子はピーだよ。なん知らねえのかい。そうかフィーってのか。なんだお前言葉をなんだよロマンがわかふん。錬金術師のライザなら聞いたことないか。水に飲まれた猫。そうだ大昔からの伝承でな。水底に眠る星の都はっていうのが。聞いたことないけど前にタオが手帳に載ってた伝承を読んだ時に聞いた。俺はこの伝承を知った時からずっとそこに眠る悠久の財宝。本気なのそれ。ああそれでな。その水ぞ。ごめんなさい私よそ者。そうだったのか。それは失礼した。でも、古いタオ私の友達でそういうことにすごく詳しいの。一度話を聞いてもらうのもいいかな。ライザ。いいよ。タオもクリフォードさんの話に興味持ちそうだしね。多分学園区の方にいると思う。オートのこんなところにいるはずない。ライザ元気にしてるかな。どこに行こうかな。よし行くぞ。
何を見てたの？うちの畑。今年の土はかなりいい感じでね。それじゃあ今年はたくさん育つ生活するのに必要な最低限の量。せっかく土の状態がいいのに。人手が足りてるならそうしたかもしれないけど、人手が足りないのに作物増やしたところでいい結果にはならないでしょ。そっか、欲張って管理できないくらい育てようとしうちのお父さんたちがよく言ってたっけ。ささ、ライザは人手を増やそうとは考えないの？オートの男どもは農業なんてやりたがらないよ。うちの妹たちだって。それはオートに限らないかも不良だって。とりゃよいしょ、とりゃ。よいしょ。一人暮らしはしてるけど魚はさばけないから期待しないでね。行こうかな。よし、行くぞ。はい、確かに。それじゃあ掲示板の方に依頼。はい、よろしくお願いします。こんにちは、ゼフィーナさん。あら、いらっしゃい、ライザ。今日は食事？それともお仕事かしら？ちょっと掲示板見ておこうかなと思って。わあ、ライザ！本当にライザなの？はい。仕事してるけど元気だよ。え、ルベルトさんと一緒？あれからお父さんのお仕事を手伝うようになったの。すごいじゃん、大出世だね。ねえライザ。あ、この子はフィーって言って。フィー、この子は私の友達のクラウディア。フィーちゃんか、はじめまして。実はタオに誘われてこっちで遺跡探索してるの。それってつまりそういうことになるかな。危険なことはない？危険がないといえば嘘になるけど、3年前の冒険。そっか。ん？何？ううん、やっぱり何でも。そう？それよりせっかく会えたんだからゆっくり。そうしたいんだけど、ごめんなさい。あ、でもライザもしばらくはオートにいるんだよね。うん、そのつもりだよ。それじゃあ今度時間を作って話そうよ。うん、絶対にまた会おうね。クラウディア、大人になったな。どんな依頼？これなら
ズに報告できそう。これなら。材料が足りないか。これなら。ライザもここの掲示板にある依頼を受け、うん、今のところこれが、そう、ライザってすごいのね。掲示板に貼ってある依頼ってたまに危険な内容のものがあるから。討伐依頼なんかはそういう、仕事に口出しするのはどうかと思うけど、特に討伐依頼を受けるときはお金よ大丈夫だよ、私もお金より心配してくれてありがとう。ゼリー、どの依頼にしよう。どこに行きますか。よし行くぞ。あれ、ライザ、ちょ、デニスさん、こちらはライザ、前に。ああ、君がクラウディアさんのお友達の。はい。ああ、ごめんごめん、まだ名乗っていなかったね。僕はこの職人。鍛冶屋でもあって、彫金師でもあるんだよ。鍛冶屋さんで彫金師、両方。ものづくりが大好きでね。特に金属はいろんな形になるから面白いんだ。どう、それはそうと、クラウディさん、頼んでいた金属のことなんだけど。はい、明日の朝一に工房へお届けします。材料の金属はバレンツ商会から卸してるんだ。うん、バレンツ商会のは品質がいいからね、安心して使うことができるんだ。喜んでいただきありがとうございます。いやいや、こちらこそ本当に助かってるよ。素材の品質は作品作りにおいて重要な要素だからね。さてと、それじゃ僕は工房へ戻るよ。ライザもいつでも工房に遊びに来てくれよ。いろんな、うん、絶対に行くね。待ってるよ。それじゃ。クラウディアもあんな風に。もう慣れたから大丈夫よ。それ、まあやりがいがあるのは。ん？ううん、なんでもない。何か、
に行こうかな。よーしょ。敵の材料を取る瞬間ってなんか緊張するよね。おう。おう。いらっしゃい。これでいいのか？毎度な。これで毎度な。また買いに来てくれ。いやあライザ、この前クリ…もしかしたら僕が調べていた伝承悠久の財宝って部分、うん、それに大昔の話だ。そういう現実離れした荒唐無稽な。そうでもないよ。町を飲み込むほどの大水と星が降ってきた衝撃によるものなら町一つ分の。まさか星の伝承と大水の伝承がつながるなんてな。僕も最初は驚いたよ。でも2つの伝承を合わせると遺跡の場所についても、それが北の森を抜けた先、巨大な湖の広がる場所。ありがとな、タオ。これであとは湖の底を調べる方法さえあれば。問題はそこなんだけどね。遺跡を見つけたとしてもずっとは潜っていられない。ああ、俺もそう思ってたんだが、ちょっとした可能性を見つけてな。ライズ、お前の力貸してもらえないか。え？私？前に言っただろ、錬金術なら水中を歩ける道具を。作り方が分かれば作れるかもとは言ったけど。ならその作り方を調べる手伝いをする。だから俺に。このままじゃ俺はお宝にたどり着くことはもちろん。そうは言っても私たちも今は他の遺跡の探索とかで忙しい。なら俺もその遺跡探索にと。お前たちと一緒なら俺も錬金術のあれこれでお宝に出、俺の経験と技術で。そうかもしれない。おっと、
ただ俺は絶対。どこに行こうかな。よし行くぞ。何にしようかな。入れる場所は何入れよっかな。お、いい感じかも。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。こんな感じかな。しようかな。これでよ。はい、どう。何にしようかな。何入れよっかな。何入れよっかな。さあ何を入れよう。お、いい感じかも。何入れよっかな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 。お、いい感じかも。何入れよっかな。何入れよっかな。お、いい感じかも。どれにしようかな。うまくいくかな。どうしたのフィー。あの、ごめんください。あれ、クラウディア、よくここがわかったね。カフェのゼフィーヌさんが教えてくれたの。ちょっと探すの。こんにちはフィーちゃん。それで今日はどうしたの。ううん、ちょっと聞きたいことがあって。トレジャーハンターのクリフ、やっぱり知ってるんだ。じゃあ、あの人。まだ考え中だけど。少し面識がある程度だけど、ちょっと心配になってそれで来ちゃったの。大丈夫だよ、遺跡に詳しいタオも一緒だからね。そうじゃなくて。え、じゃあどういうこと。それは…そんなに心配なら、クラウディア、実際に行ってみれば、そんなに心配す…それに、前の時みたいに、またクラウディアと一緒に冒険できたら…ダメ？ごめんなさい。今、ちょっと問題を抱えてて。それって、どうなの？実は、別の地域で品物の大量納入の依頼を受けたはいいけれど、全然数が足らないらしいの。え、それま…それでオート方面を担当している私に話が来たの。どうにかなりそうなの。正直まだ全然足りないんだ。想像してたより大変なことになってるね。不足してるものを教えてよ。私、ライザが手伝ってくれるなら安心だけど。友達なんだから。ありがとうライザ、本当に助かる。ここに必要なものが書いてあるから、私も他を回って
わかった。じゃあこっちも準備できたら声かけに行くね。うん、よろしくね、ライザ。ブニー、帰っ、何をしようかな。これで、はい、どうぞ。何にしようかな。入れる場所は、何入れようかな。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。何入れようかな。何入れようかな。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。これでどうだ。この辺で取れる素材もだいぶ分かってきた。そろそろレシピ変化を試す。空間島にはなかったものもあるし、新しい組み合わせも試してみるか。何にしようかな。入れる場所は、何をしようか悩んじゃうな。何を入れよう。お、いい感じかも。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。お、いい感じかも。何入れようかな。どれにしようかな。何入れよっかな。お、いい感じかも。さあ、何を入れよう。どれもよくて悩んじゃうな。何入れよっかな。何入れよっかな。何入れよっかな。何を入れよう。すごいのできちゃうかも。さあ、何を入れよう。
何を入れよう。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。何入れよっかな。新しいものができちゃいそう。何入れよっかな。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。これでどうだ。どうしよっかな。何入れよっかな。お、いい感じかも。すごいのできちゃうかも。あれ、ちょっと変わりそう。何入れよっかな。何入れよっかな。さあ、何を入れよう。何を入れよう。何入れよっかな。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。しようか悩んじゃうな。さあ何を入れよう。何入れよっかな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 。これでどうだ。どこに入れようかな。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。何入れよっかな。お、いい感じかも。入れる場所は。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。何入れよっかな。何入れよっかな。あれ、ちょっと変わりそう。何入れよっかな。どれも良くて悩んじゃうな。こんな感じかな。入れる場所は。何入れよっかな。何入れよっかな。お、いい感じかも。すごいのできちゃうかも。
しいものができちゃいそう。何入れよっかな、何入れよっかな。さあ何を入れよう。お、いい感じかも。さあ何を入れよう、何入れよっかな。これでどうだ。どこに入れようかな。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。入れよう。あれ、ちょっと変わりそう。何入れよっかな、何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。何入れよっかな。どこに入れようかな。何入れようかな。お、いい感じかも。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。何入れよっかな。さあ何を入れよう。何入れよっかな、何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。さあ何を入れよう。何入れよっかな。何入れよっかな。入れてから考えるのもありかな。これでどうだ。入れる場所は、何入れよっかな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 。何作っちゃおうかな。入れる場所は、何入れよっかな。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。さあ何を入れよう。何を入れよう。何入れよっかな。何入れよっかな。何入れよっかな。さあ何を入れよう。いろいろやってみたいな。
さあ、何を入れよう。何入れよっかな。さあ、何を入れよう。何入れよっかな。何入れよっかな。どれにしようかな。何入れよっかな。じゃーん、こんな感じかな。入れる場所は、さあ、何を入れよう。何入れよっかな。すごいのできちゃうかも。何入れよっかな。さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。何作っちゃおうかな。入れる場所は、何入れよっかな。何入れよっかな。さあ、何を入れよう。何入れよっかな。さあ、何を入れよう。
行こうかな。よーし、行くぞ。こんばんは。毎度ありがとう。またいつでもどいらっしゃい。また買ってくれよ。こんばんは。また買って。こんばんは。またどうぞ。いらっしゃいませ。こんばんは。またお越しくださいませ。いらっしゃい。決まり。毎度あり。またどうぞ。ようこそ。また来てくださいね。どこに行きますか？よーし、行くぞ。お客さんが途切れたから。そうだ、時間あるならちょっとお話ししない？おいしい。ぜひともお話ししましょう。そっか、このお店のお客さんは旅人、商人、タオ君みたいな学生さん、そんな人たちが多いかな。こんなにおいしいお店なのにここの人たちは知らないのかな。知ってはいるだろうけれど入りづらいのかもしれないわね。でも私は今のお店が好きだからこのままでも一向に構わないけど。どういうこと？私ね、オートの外から来た人、私が知らない土地の町や風習、行事とか、そういう。ゼフィーヌさんってオートの生まれだ。ええ、オート生まれオート育ちで、だから行ったことのない土地の話を聞くとワクワクしちゃうのよ。そっか、ゼフィーヌさんももしかしたら冒険好きなの？それは飛躍しすぎ。私はここで話を聞くだけで十分。そういうわけだからライザ。うん、私の故郷はエリプス湖に浮いてる空間、その島にあるラーゼンボーデンっていう小さい村に。湖に浮く島、素敵なところね。うん、ラーゼンボーデン村は小さい村だから。どんな依頼？これならすぐに報告できそう。これならすぐに報告できそう。これならすぐに報告できそう。
材料よろしくね、ライザ。これならすぐに報告できそう。これなら、どこに行こうかな。ねえ、どこに行くのさ。よし。ねえ、どこに行くのさ。よーし。で、あとはこうやって熱が通り過ぎないようにしば。え、錬金術って。はい、本当に何度見てもすごい。いや、ライザ先生の錬金術は。先生だなんて大げさではないと思います。それに島では先生。そうだけど、小さい子たち相手のね。だからパティは普通にライ。いや、目上の方を呼び捨てにするわけにはいきません。せめて。まあそっち。うん、ライザ先生。パティの家庭教師をしている僕が先生って呼ばれてないのに、ライザだけ先生って呼ばれたら。かと。なら、やっぱり先生って呼んで。あ、ひど。でも、ちょっとびっくりだよね。3年前までは村の悪童って呼ばれてた私たちが。冒険だなんだ言って、危ない。冒険ということは、ライザさんがタオさんを悪の道に。え？あ、悪の道じゃなくて、崩れかけた洞窟とかに誘っただけ。もっと危ないじゃないですか。でも、あ、本だけじゃなくて自分の目で本物の歴史を見たい、そう思えるようになったのはライザとの冒険があったからだ。はあ、タオさん、何作っちゃおうかな。ブニー、帰っ。何をしようかな。これ、はい、どうぞ。どこに行きますか。よし、露店がいっぱいだね。ちょっとブラブラ見てみよっか。ライザ、ちょっといいかな。いらっしゃい。どうしたの。ちょっとお願いがあってね。また。いいけど。実は前に行った時に、ただその時は確信がなかったから言わなかったんだけど。なるほどね。ありがとう。どこに行こうかな。